回は評価児育成で使用できる親や祖父母の飲酒集会のやり方を紹介します。親、祖父母におすすめの育成馬娘は同期の15人とこれらの衣装違いも含みます。各馬娘の下にあるマイルやダートなどは育成馬娘の適性を上げるために親や祖父母の赤因子に必要なもので、特にピンク色は必須の赤因子、白色は出走できるレースを増やすための赤因子ですので必須ではありませんが、より強い因子を作りたいなら親や祖父母に入れましょう。また緑枠で囲んでいる4人は赤因子を積まなくてもマイルやダートの適性が初めから高いので大変因子周回がしやすくおすすめです。ちなみに適性アップの仕組みと各適性における勝率は上記のようになります。因子周回で本育成の親を作る場合、自前とレンタルの親、祖父母に求める条件が異なりますが、基本的に上段で示している自前、レンタルの親はスピード3があり、白因子が25個以上あれば問題ありません。ただ、自前の親で因子周回をしたスピード3の継承馬娘がいない場合は、親から因子周回をすることを推奨するので、行う際は上を参考にしてください。ちなみに白因子が多いレンタル馬娘の探し方としては SNS で神因子や白因子30などと調べれば出てくると思います。次に因子周回用のサポカ編成について説明します。サポカ編成は左の通りでスピードサポカを3枚以上編成するのがおすすめです。またサポカ編成の補足説明として湯駒温泉郷シナリオに限るスタミナサポカを編成すれば長距離レースを安定して勝ちやすくなる。で2位枠はグループ友人サポカを編成しない。5品は SSR なら無凸でも使用可能などが挙げられます。因子周回用のおすすめサポカ編成は配布のみ、 SR のみだとこのようになり、実際に育成してみてもそれぞれ上の画像のような育成ができているので十分強い因子周回ができると思います。また因子周回における配布 SR のおすすめサポカをまとめて紹介すると各種上記のようになりますが、これらのサポカ以外にもまだありますので、他のサポカを知りたい方は私のブログに載せておきますので、概要欄とコメント欄のリンクからご覧ください。ちなみにガチャさん SSR のおすすめサポカは直近4ヶ月以内のサポカならどれでも可能で、もしくはヒントレベルが2以上で赤と緑スキルが合計4個以上、ヒントレベルが4以上あるサポカです。次にお任せ育成設定について優先厳選、優先スキル以外は上のような設定がおすすめですが、星マークがあるところはチェックを入れると全自動ではなくなりますが、コンテニュー時にスキルを取得できるのでレースに負けることが少なくなります。ここからは優先厳選と優先スキルについて説明していきます。まず優先厳選に関してはこの通りにしてください。特に説明することはないので優先スキル設定について説明します。優先スキル設定はサポカ編成によって変わりますが、コーナー回復はどのサポカ編成にも設定しましょう。そしてその他の優先スキル設定は上の手順に沿って追加しますが、金スキル180ポイント以上のスキル、優先スキルに入れなくとも1つに選択し、そもそも上の選択肢である場合は優先スキルに設定しなくても構いません。因子周回は G1 レースにできるだけ出走し1位を取ることで相性値が上がり、強い継承馬娘を作ることができます。そこでこれから G1 レースに出走するタイミングについてレースローテをもとに説明していきます。まずジュニア期に出走するレースは朝日杯とホープフルステークスの2カ所で構いませんが、関数ボーナスが少ないサポカを編成していると朝日杯でファン数が足りず出走できないことがありますので、朝日杯よりも前にレースを予約しておけば安全です。次にクラシック期とシニア期をまとめるとこのようになりますが、育成馬娘によっては安田記念などクラシック期に予定しているレースをシニア期に目標レースとして出走したり、
マイルチャンピオンシップやジャパンカップなど逆になっているレースもあったりしますので、育成ウマ娘によって都度変更してください。また同じレースを複数回出走しても愛情値は上がりませんので、1回のみの出走で構いません。そしてダートレースは育成ウマ娘のダート適性が D 以上の時に出走するのが望ましいので、 D 未満の場合は予約を外しておきましょう。ただシニア期5月前半の柏記念は同ターンにビクトリアマイルがあるので、こちらに変更しましょう。菊花賞、フェブラリーステークス、天皇賞春はたまに負けることがあるので、長距離レースは回復スキル、フェブラリーステークスは加速や速度スキルなどを取得すれば勝ちやすくなりますが、初めからお任せ育成で行う場合、スキルを取るのは最初しかないので、安定した育成をしたいのであればクラシック期の4月後半あたりで一度スキルを取得する期間を設けましょう。続いて育成完了時のスキルの取り方を説明します。取得すべきスキルは緑スキル全般、赤スキル全般、距離、客室スキル、地固め、尻尾上がりなどの評価、転校率が良いスキル、その他ヒントレベルが高いスキルの5点が挙げられます。逆に取得したらダメなスキルとしては、視野スキルや集中力などの評価転校率が悪いスキル、二重丸スキル、継承固有スキル2つ目以降の3点が挙げられるので気をつけてください。スキルを取り終わったら因子を指定して完了を押してメーテの因子を選び決定を押します。再抽選を行うかはお任せしますが、最終的に因子の質や数を吟味した上、一番良いものを選びましょう。基礎能力因子は基本的にスピードを選択するのがおすすめですが、本育成ウマ娘のマイルの適性を上げたいからマイルを選択したり、スピードが上限に達するからパワーを選択したりするなど、必要に応じて変更しても構いません。また因子周回の完成形としては白因子25個以上が望ましいです。もっと理想を言うならスピード3、マイル3、白因子25個以上のウマ娘を作れたら様々な場面で使えれると思います。ここまで因子周回を行う際のポイントについて紹介してきましたが、ここからはこれまでのポイントを復習がてら実演していきます。今回因子周回をするウマ娘は、スペシャルウィークで親と祖父母にマイル5、ダート9を入れ、マイルを A、ダートを D にして出走できる G1 レースを増やしています。今回の因子周回は本育成の親を目標としているので、親にはスピード3をそれぞれ仕込んでいます。また親と祖父母は動画のように白因子が多いキャラを選んでいます。サポカ編成はスピード3倍編成でスキル数が多いファイン、エアグループを編成しています。育成が始まったらまずローデーションから動画で説明したレースローデを入れます。また今回のサポカ編成はファン数ボーナスが十分にあるので、10月前半のレースは入れていません。レースを予約できたら次はお任せ設定を行っていきます。メニューはどうしますか？今回は優先スキルだけ設定できていないので、動画で説明した手順でスキルを追加していきます。これで準備が整ったので、開始を押して育成が終わるまで放置しましょう。URA ファイナルで一応どれだけスキルが取得できているのかを確認してみると、大谷しては意外と取れていますね。ス
キルは1番から順番に取得していきましょう。すべて取り終わったら右のような順番で進めます。また今回はスピード因子が欲しいので因子指定はスピードを選択しました。因子は赤因子がマイルで白因子が36個あるものにしました。以上で実演動画を終了します。ここまで評価値育成用の因子周回のやり方について説明しましたが、因子周回のやり方は今回紹介したこと以外にたくさんあるので、今回お伝えしたことは参考程度で捉えていただけると幸いです。それでは今回はこれで終わります。ご視聴ありがとうございました。